本日前半のゲスト、もう目の前にお座りをいただいてますが、東京都立大学教授の谷口浩一さんをお招きをしております。じゃ早速プロフィールのご紹介をお願いいたします。はい、ではご紹介させていただきます。東京都立大学教授の谷口浩一さんです。1973年大分県別府市のお生まれです。東京大学法学部ご卒業、東京大学大学院法学政治学研究科博士課程を経て、現在東京都立大学法学部教授、さらにスナック研究会の代表としてもご活躍です。専門の法哲学関係の著書にショッピングモールの法哲学など多数ございます。また2017年に発表されたスナック研究会代表としての日本の夜の公共圏スナック研究所説は、スナックについての本邦初の学術的研究所として高い評価を得ています。はい、改めまして谷口先生、ようこそいらっしゃいました。どうもありがとうございます。こちらこそありがとうございます。先生とはね、もう何年、あれ、この今ご紹介のあったスナック研究所説が出たのは2017年ですね。そうですね、ですからもう4年ぐらい前になるんですけども、私が帰宅時間という帰宅を紹介する冊子を作った時にね、やっぱり帰宅 の基本的なそのベースのですね、観光資源としてスナックを取り上げようと思ってちょっとググったんですよ。そしたら先生 の編調書の、はい、この、日本の夜の公共圏、はい、スナック研究所説という本が出てきまして、はい、あ、これだと思って、ね、もう先生にいろいろお話伺おう、これがこの本なんですけれども、はい、でそれでご連絡をして、いろいろご指導いただいているということでございます。帰宅時間の記事もね、ちょっと用意してるんで、出したこれね、これです、十条駅ね、先生来ていただいて、スナックルーエっていうところなんですけど、ここに一緒に飲みながら先生も取材していただいて記事にしていただいて、そんなところでございます。はい、どうですか先生、このコロナ禍でもうあんまりスナック行けないですよね。そうですね、ちょっと残念ながら今スナックには全く行けない状態で、そもそも開けてないですからね、お店自体が。ね、でも、このちょっと残念な期間のお話、その後の話はまたこれから伺うとして、そもそも先生がスナックにこう注目されたっていうのはどういうことからでしたんですか。最初はですね、私は大分県の別府市っていうところの出身なんですけれども、北浜通りっていう歓楽街があって、うちの実家はそこのど真ん中だったんですね。うん、で子どもの頃からそういう夜の街とか水商売ってかなり身近にあったんで、いつかはそれについて書きたいなと思ったのが一つあったのと、もう一つ、もう少し真面目な理由としては、私は一応法哲学者というのをやってるんですけれども、公共とは何かとか公共性とは何かみたいなことを研究してたんですが、普通公共とかって聞くと、ボランティアとか NPO やったりとか、こう昼間のお天道様の下でやるような活動を思い浮かべますけれども、考えてみたらですね、人間のその人生って半分は夜なわけですよね。で夜にその飲み会とかいう形でやってる夜の社交っていうのも、市民としての生活の中の重要な部分を占めてるんだけれども、それについてこれまでその政治学とか、社会学をちゃんと研究してこなかったなっていうのがあったんで、それでスナックについてちょっと注目してみようと思った経緯があります。なるほどね。はい、スナックってね、あんまりスナック行ったことないでしょ。そうなんですよね、私数えるくらいしかないんですよね。はい、これ多分彩子さんも生まれる前だと思うけど、この小さなスナックっていうこのレコード、僕が初めて君を見たのはっていう、知らないかな、そういう歌なんだけど、はい、でこれがね、出たのは1968年の3月、なんですね。だから僕は子供の頃にスナックっていうと、なんかかっこいいお兄ちゃんたちが、なんかギターとかやったり、こうなんかかっこいい場所っていう感じだったんですよ。はい、でこれが僕らが育ってくる中で、だんだんちょっと印象が変わってきて、これ先生ですけど、なんか今日と全然イメージがまた違いますね。スナック のマスター風ですけども、はい、こういうってのもちょっと変だけども、みんなでそのお酒を飲みながら、その今までその小さなスナックの時はジュークボックスでっていうのが、こう8トラックのカラオケになったり、
レーザーディスクになったりしてこうカラオケやるみたいな、それで飲みながらみたいな場所のイメージだったんですね、はい、でも先生の研究によるとそればっかりじゃない、そのちゃんとした公共の役割があるっていう、そういうお話なんですよね、うん、まあ、あんまりそんな大したふうに言うとあれなんですけれどもただまあそのまあ、よくですね、そのまあ東京ですこの話をしていると、普通そのまあホワイトカラーの人とかでその都心で働いている人はスナック行かないのがまあ普通だと思うんですよね、うん、ただ東京でもあの多摩地域の方に行ったりとか、うん、まあ、都内でもその自営業でやられている方とかだと全然そのやっぱりホワイトカラーのサラリーマンとは違う世界があって、まあ商工会議所、商工会とか農協とか JC 青年会議所とかロータリーとか、まあそういう地元の集まりでやっぱりスナックに行っていろいろ、まあそれこそまあ、どこの誰がこの前死んだとかですね、うん、それからまああるいはまあ土地取引とかですね、うん、あそこ空いてるけど今度何が入るか、うん、どこ入れようとか、うん、あるいはまあ選挙ですよね、うん、まあ、これからちょうどそういう時期に入るから、うん、まあ、この都議選がありますけど、やっぱ私の地元でもみんなどうやってその選挙の会合をするのかなって話をしてますけれども、うん、まあ、そういうのは行われる場所でもあるわけです、うん、そう、あの選挙になるとね、やっぱり共和とかいろいろ疑われるといけないから、うん、急にそこだけ行かなくなっちゃったりとかね、なんかそれも本に、ね、書いてらっしゃるって、興味深いなと思いました。このお話っていうのはまさにその僕も実は本格的にそのスナックっていうところに行き始めたっていうのは、まさに今先生が言われたような活動を地元でするようになってからなんですね、うん、でおっしゃる通りで、まあ、むしろその例えば夜の6時ぐらいから、うん、一般の会合があって、まあ、そこでちょっとお弁当も出たりしながら8時ぐらいで終わる、まあ、これ普通そこで解散でお家へ帰るっていう話なんだけども、そうじゃなくて、で席を移してまさにスナックで10時半ぐらいまでわーわーやりながら、むしろそこでねいろんなことを作っていくみたいなね、そんなことをこうやってきた毎日があったんで、まあ、実際こうやってコロナになっていけなくなるとですね、本当地元のことが分からなくなってしまうっていうのがあって、まあ実際にあった話ですけれども、まああるそのうちの近くのまあ神社 の, あのまあお母さんがいるんですけれども、ちょっと亡くなってたんですね。で誰も知らなくて、私たまたまその知って、で今それをそのまあ伝達する場所でジムだけなんですね。そのジムにトレーニング行った時にたまたまって、あ、ちょっとあそこのお母さん亡くなったらしいよって言って行ったら、あーって言って、そこからまあ広がっていくみたいな感じ。スナック空いてたらですね、すぐパッと広まって、あ、ちょっとじゃ あのお参りに行かなきゃってなるのが、今も完全にこう情報がもう途絶えた状態になってるんですね。こう地元の人がいろいろとこう情報を共有する貴重な場っていうことですよね。そうですね、でそれがこう、本当に何か公からお金が投入されている場所とかっていうんでももちろんないし、うん、それでもちろんなんかすごくこう、うん、プライベートな空間とかっていうんじゃなくて、その中間にある、うん、その公共の場っていう考え方は、実はなんかすごく現代的で、うん、今あのイギリスでいうところのそのコモンっていうね、うん、空間っていうのがすごく大事だというふうに言われてる、うん、まあ、なんかそれの研究の先駆けですよね、先生のこの研究、うん、まあ、そういう面もあると思いますね。いや本当、やっぱりそういうふうな役割を果たしてきたのに、そのどうですか先生がこういろいろ研究者としてまた見聞きする中で、こうコロナ禍が与えたスナックへの影響っていうのはどんな感じですか。うん、まあ、スナックに限らず飲食店の皆さん本当に大変な思いをして、うん、毎日過ごされていると思うんですけれども、うん、まあ、よくですね、まあ、東京とかばっかりテレビとかでクローズアップされますけれども、うん、むしろですね、緊急事態宣言とかまん延防止措置とかまん防とか出てないところの方が大変かなっていう話もよく聞いていて、うん、結局ですね、そういうの出てないところって協力金が出ないんですよね。でその上でですね、実際このコロナ禍でもその私出張でちょっとまあ外に出ることあるんですけど、その時にまあお店にはもうさすがに入れないんですが、夜の街歩くとですね、全くそういう、こう規制、営業規制、時短とかないところなのに9割ぐらい店が閉まってるんですね、日を消して真っ暗で。で客引きの人にどうして閉まってるんですかっていうふうに聞くと、いやもう開けてても人来ないんですよと、うん、やっぱ田舎の方だとこう人目があるんで、うん、そもそも出れないと、うん、だから地方 の, そのまあ地域の名士の方なんかに聞くと、もう1年以上その飲み屋街には行ってないっていうんですね、うん、人目があるん で,、うん、でそうなるとそのまあ開けてても人が来ないんで、まあ、土曜日とか週末だけ予約があれば開けるとかいう形にしてやってると。でも本当にひどい話をいろいろ聞いて、
やっぱりその水商売やられてる方、じゃあ工場で働きましょうかってなかなか難しいわけですよね。それでやっぱ仕事がなくてですね、ちょっと餓死しちゃうんじゃないかみたいな話っていうのもちらちら地方の方で聞こえてきたりしていて、協力金がないところが実は大変なんじゃないかなっていう感じも思っています。そうですよね。まだそういう意味では都心の方はまだそういう点はまだいいということですね。そうです、まあ、協力金出てる間は一、まあ、人でやってて人雇ってなかったら1日、ね、2万円とか3万円出れば月にならせば結構長くなりますから、だからやっぱり地域差もかなり大きくあるのかなというふうに思います。でも今そういった地方の方ってどういうふうにじゃあ地元のこう情報を取ってるんですかね。いやだからみんな自分の地元のことはよく分からなくなってきてるって話をまあするんですよね。まあそれこそ青年会議所とかだと今もズームなんかでやってるみたいですけど、やっぱなかなかこうみんなでズームでいるところで話せないこともあるわけですよね。確かにそうですよね。実はって言ってこそこそっていう話もあるわけですけど、そういうのはもうできなくなってしまってるんで、だから本当に今ズームとか非常に便利ですけれども要件だけですよね。だから本当に私の知り合いと話しても言うんですけど、スナックでするような世間話に飢えてるっていうふうにみんな言うんですよね。世間話をする場所がないと。だからまあ今に本当コロナ禍ではまあスナックというのはありがたいもんだったなという話をみんなしているところです。まあズームとかオンラインっていうものがね、こういう機会に非常に使いやすくなったりしたっていうのは大変な進歩だとは思うんだけど、なんか我々もビジネスで使ってても今までの蓄積みたいなものをなんか食いつぶしてる、なんかそういう今まで作ってきた人間関係があるからズームとかでもコミュニケーションができるんだけど、新しい人とやるのにはやっぱりなんか構えちゃうし、なかなか難しい。そういうのがなんかね、やっぱり人と会ってこうぬくもりを感じながら喋るっていう点ではやっぱりちょっとね、人工的っていうかそういう感じがしちゃいますよ ね、うん、ね。だからそういう意味ではね、本当にまあワクチンも接種が進んで、まあ、いつまでこんなことはないっていう前提に立って考えれば、こうアフターコロナ の、 スナックの役割っていうのもすごく大事になってくる、もう一回こう見直していかなきゃいけないと思うんですけど、先生2年前でしたかね、NHK の夏空で有名になった新徳町 の、 スナック行きましたね、はい、帯広の近くの新徳町ですね。新徳町ですか、はい、ここは公営スナックっていうか町がですね、はい、お金出してやってるスナックがあって、この写真です ね、 なんか楽しそうですね。ちょっと奥に私もいますけど、はい、本当夜の公民館っていうか町の人が集まってくる場所として機能しているところで、非常にその面白いところなんですけれども、でまあ、ポストコロナというか、まあ、コロナ後のスナックの話なんですけれども、まあ、ワクチンとかで収まるだろうとは思うんですよね。時間がかかるかもしれないけど、でその後どうなるかという話、まあ、他のところでも書いてるんですけれども、コロナがあろうとなかろうとですね、我々は直面している問題は変わりなくて、まあ、超高齢化とあと人口縮減というのはもうこれはもう避けて通ることはできなくて、コロナでちょっとそれがまた早送りされてるところがあるんですよね、うん、出生率下がったりしてて、でこれはまあ日本にとって最も大きな問題の一つなんだけれども、それをそのまあちょっと考えていく上で、今日は時間がないんでそんなに詳しくはお話できませんけど、介護スナックとか、うん、まあ、あるいはこういう夜の公民館みたいな形で、うん、やっぱり地方の本当にその人口が少ないところに行くと店が1個消えるインパクトって大きいんですよね。夜真っ暗になっちゃうんで、そういう場所、夜の公民館としてとか、あるいはまあ超高齢化社会に対応した介護スナックみたいなものっていう形で、日本が直面する大きな深刻な問題に対応する場所になりうると思うんで、まあ、なんとかスナックみんな耐えて生き残ってほしいなというふうには思っています。この帯広のスナックも5軒しかなかった、もともとね町の中に5軒しかなかったスナックが1軒なくなるっていうんで、なんかみんなで支えようっていうんで、そうですね、こう開いて、まあ、この写真の男性側の上村土建という建設会社の社長さんで、はい、彼は買い取って改装してるんですよね、うん、これでまあ事業運営費の 15% ぐらいは町から公費で出して運営して、うん、でこのママさんは帯広の方からその銀行員の人が辞めてきてやってるんですね、はい、いや綺麗な人でしたよ、まあ、だって小島さんすごい顔がデレデレですよ。いやいや、それは右の上の人も結構デレデレだと思う。先生もですね。いやこの人は本当にすごい美人の人です、ねね、いやでもね、今お話があったように地元の建築会社さん、それから町もお金を出して、で本当にだからもう公民連携の ね、 そうですね、PPP の
みたいな、ね、BMI みたいな、そういうあのスナックなわけですよ。で今あの先生が触れられた、介護を重点にっていうスナックもあるんですね。これはどちらですか？これは横須賀のおっぱまっていうところですね。はいはい、おっぱまね、はい、これはですね、ちょっとこのその絵だけ見るとですね、絵って感じなんですけれども、中と書いてありますね。本当にすごいあのところで、あの介護士とかあの看護師さんの方がその入って、あ、もうちゃんと専門の、専門の、はい、で、まあ割とですね、あのその末期がんのステージ4の人とか、はい、要介護5とかの人とか来ても、はい、そのまあ、まあ、だからもう二度とも死ぬまでも友達と家族と飲むことできないだろうなと思った人に楽しんでもらって、うん、それをそのまあ励みにしてそのリハビリ頑張るとか、はい、そういう場所として使われてるんですよね。非常にその良心的であのよく練られたやつで、あのいろんなところあの大企業とかも興味を持って、あの自分たち、まあ、やっぱ介護市場大きいですから、そうですよね、あのこういうのこれから増えてくるのはあるんじゃない、まあ、人口の中で占める高齢者の割合はこれからどんどん増えていくんで、まあ、こういうものこれからさらに出てくるんじゃないかというふうに思います。あの実際にあの特別養護老人ホームだとか、あの北区の、ね、特別養護老人ホームなんかでもそうなんですけど、あのこうそういうところに、あの、まあ、そういうところにとか、要するにスナック、一般のスナックにね、昼間あのお客さんが他のお客さんいない時なんかに、あの、介護士さんが付き添ってを連れてってなんていうことも実際やってるんですよね。割とあのどこでもやって、私の知り合いの店でもやってますけど、うん、まあ、昼間スナック、あの割といいカラオケの機械とかでも遊んでるんで、うん、それを使って、まあボランティアとかちょっと補助金もらったりして、うん、あの老人ホーム の、うん、あの方に使ってもらって楽しんでもらう、その、まあ、レクリエーションの施設みたいな感じで、うん、あのやってることもあるようです。ね、すごくやっぱりそうやって外へ出ていくっていうと、やっぱり多少こう綺麗にしていかなきゃいけないから、女性だったらお化粧するし、まあ男性も身なりを整えるとかね、それからこう行って歌選ぶと自分の若かりし頃の歌とか、そういうのあれとか、すごくこうあのなんて言うんでしょうね、治療にもあの役に立つ、まあやっぱり生きる張りが出るっていうかね、そうですね、活力になりますよね。いや、あの本当あのまあ、スナックに限らないことなんだと思うんだけど、やっぱりこれからの高齢化社会にその民間の力をどう使っていくかっていう、そういうことはすごく大事になってくると思うんですけれども、それのこう調査というか、一つのこう典型的なものとして我々がこれね、あの学ばせていただく、面白いですね。本当に先生どうですか、あの時間もだいぶ迫ってきたんですが、その、まあ、今ちょっとそういうまとめの話もしていただいたですけども、まあ、これ8000件ものスナックが廃業に、なってしまった、うん、もうこのコロナ禍ですけれども、このあと本当にこう スナックという人間的なものがこう生かされていく方策というか、何かそういう展望があれば教えていただきたいんですよ。はい、まあ、今ですね、こういうスナックとか飲食の話するとどうしても暗い話になってしまうんで、最近あの外で話すときは最後は明るい話をして終わるようにしてるんですけど、ちょうどですね100年前の1920年代も、まあ今と同じようにスペイン風邪が流行ってた時で、まあ第一次世界大戦も終わった後なんですが、この後どうなったかっていうと、まあアメリカは実は禁酒法もやってるんですけど、実はこの後っていうのはもう史上空前の好景気なんですよね。あの金ピカ時代とか、あのロアリングトウェンティーズっていう、あの映画だとグレートギャッツビーとかの時代になって、日本だとどうだ明るくなったろうって、あのお札を燃やす時代ですよね。だからまあアホみたいに景気良くなってみんな飲みまくった時代なんで、まあ飲食の方は本当大変だと思うんですけれども、これをその生き延びてそうですねやれば、おはうはの時が来るかもしれないっていうか、まあその可能性は結構あると思うんですけれども、だからまあ今あの苦しくて大変だと思いますけれども、あの頑張ってくださいというのが私のメッセージです。ねえ、本当先生も今あの夜飲みに行けないんで鍛えてばっかりっていうことですけど、これはランニングとかばっかりで、あの来たるべき飲み歩けるあの時に備えてね、していただきをしていただいているということで、はい、いや谷口先生のね、改めてこう下に飛んだスナックのお話を伺って勉強になりましたね、はい、本当に、はい、それでね、これ最後にあの音楽番組なんで、まあ、今日の話題にふさわしい曲をねちょっとセレクトしてきました、はい、実はあの、作詞作曲は小杉龍太郎さんというあの若いミュージシャンの方なんですけれども、はい、あの大衆居酒屋さんとかね、今お話のスナックがこう並んでるね、赤羽の雰囲気がお好きで、あの名曲横浜ホンキートンクブルースに対抗するつもりで作られたということなんですね、
谷口先生にも一緒に聞いていただきたいと思います。それでは小杉龍太郎さんの赤羽センベロブルース、谷口先生本日は大変ありがとうございました。どうもありがとうございました。貴重なお話ありがとうございました。日の蔵の一番街だ、一人はしご酒、こんな夜は赤羽サンバロブルー、にぎやかな笑い声も今日は寂しくて、明かりが滲む赤羽サンバロブルー、黄昏の赤羽サンバロブルー。